I love Big Four I love Big Four Big Four Big Four 地元で滝は知られていたが全体は把握できていなかった山の木々に覆われていたから全貌がよく見えてはいなかっただけどドローンを使った撮影名瀬の写真家浜田さんたちが全体の撮影に成功 Hey yo 長さは九州最大だった奄美大島は7月に世界遺産になって間もなくだけど滝は地図にもなく地元に伝わる名前もなくだから名前を募集中公募締め切りは10月中僕も名前を思案中そしてこの曲はキラーチューン I love Big Four 地図にもないし名前もまだない I love Big Four 目が離せない夜も眠れない I love Big Four 結果楽しみでたまらない I love Big Four Big Four Big Four